ちゃになってもいいだろう。兄ちゃんも姉ちゃんも千葉も子供も遊ぼうぜ。夏に衣装なくても構わない。一緒に手拍子鳴らしたらもう家族さ。次はいいか、声出してこうぜ。年がら年中お祭り一色、祭りかかとは俺のことをもっと言ってるか。まだまだ言ってくぜ。盛り上げようぜ君の国。そうさ俺たちただ今参上だ。さあ皆さん、今日はようこそ私たちのステージにお越しいただいてありがとう。今日ね、みんなに会いに東京からやってきました。すいません、岡山市内です。今日ね、俺たちの仲間がこういうね、めちゃくちゃかっこいいイベントをしとるって聞いたから、ぜひ出させてよと、ぜひ出させてほしいと、絶対にここでそこら辺に俺ちびっこ大人ってかっこいいとこ見せてあげるからしびれるぐらいかっこいいの見せてあげるから。さあみんなこっち見んと損するよ。アリーナばっかり。さあ行こうかね。今日かっこいいとこ見そうか。それとこれから上がる花火に俺たちのエールを送るぜ。いくぞ。ただ今参上だ。いよいよさ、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 いよいよさ。じゃあね、今年初めての、曲です。しっかりと応援してください。ただいま参上、構え。俺たちただ今参上だ。ここから